皆さんこんにちは、浪費家の妻です。今回の動画は、タイトルにもある通り、なんとストレス性胃腸炎になってしまいました。いやー、すっごいしんどかったですね。はい、こちらの動画はですね、病院に受診した後、なんと点滴を打たされ、でもそのおかげですっごい元気になって、今まで食べれなかった分いっぱい爆食いしてやろうって思ってファミリーマートに行ってしまった動画です。そう、いっぱい買っちゃって、本当に浪費でしかないんですけども、ちょっと優しい目で見ていただけたら幸いです。はい、いや、あの症状といたしまして、その腹痛、胃痛、頭痛、吐き気、まあ、舌からマーライオンみたいな感じのがね、結構1週間ぐらい続いていて、この間祝日にうちの母と一緒にね、携帯のところに行って、その後お昼ご飯食べてってしたところ、すごい体調が悪すぎて、とんかつをみんなで食べに行ったのに、私2切れしか食べれなくって、ご飯も残して、うどんもう食べれずみたいな。そう、浜勝行ったんですけど、全然食べれなくって、そしたらうちの母が看護師なんですけど、早く受診しなさいということでね、次の日金曜日お仕事だったんですけども、ちょっとお休みさせていただいて、病院行ったら胃腸炎ということで、まあ、ストレス性か感染性かはまだよくわからないっていう風に言われて、多分まあ、思い当たるところがもうストレスでしかなくってね、感染って言っても、まあ、ゲロを触ることもないし、まあそんな感じに母の言葉を聞いて病院に受診した結果、採血、レントゲン、あと何だったっけ、点滴をする羽目になりまして、もう2時間ぐらいずっと病院いてて。いや、もう5000円しか持ってなかったけん、もうビクビクしながらお会計して、4900円でもう泣きそうでしたもんね。って思って、だってね、その23日祝日、あと残り1週間ぐらい5000円で過ごすぞと思って財布の中に5000円入れとったのに、やられましたね。病院でほぼ全部取られました。いや、もう家計管理もう崩れまくりです、もうクソと思いながら。はい、そんな感じで、こちらすっごい薬もらったんですけど、私は薬は粉薬が本当に苦手で、漢方薬も全然飲めないですね。いつかの日にか婦人科で PMS 生理前症候群がひどすぎて、それを落ち着ける薬として漢方薬を出されたんですけども、生理前20日ずっと飲んどかないといけないっていう。え、地獄やみたいな。そう、ちょっと粉薬といいますか、漢方薬はすっごい嫌いなので、オブラートで頑張って飲んでたんですけども、ちょっと続くことができないって思って、実はこちらの漢方薬もこの1回しか飲んでないです。はい、まあ、今はすごいもうね、お腹がすごい落ち着いたので、飲まんでもいいかなっていう風に思って、胃痛のものだけ飲んでおります。いやー、もともと私はメンタル結構強い派の人かと自分では思ってたので、ここまでなんだろう、人の目が気になるってなってしまうのは、もう自分の中で驚きでしかないんですけども、はい、まあ人よりって言いますか、その職場の中でいわゆるオープニングメンバーとして長く働いてるせいもあって、ちょっとやれることが多いんですね。できることが多いので、私に結構仕事が集中してしまうことが多くて、はい、まあそれで、まあなんだろう、休んだら結構困るっていうね、人になってしまったんです。まあありがたいことなんですけども、その中でやっぱ子供が2人目生まれまして、
やっぱ1歳になる前に職場復帰したんですけども、ちょっと1歳になるまでは結構熱が出て呼び出しがあったりしてたんですね。だからその下手にすごい仕事ができるせいで任されまくってしまう状態で私が急に当日休みをしてしまうと代わりがいないっていう風になって、結構すごい迷惑がかかることになってしまったんですね。ただなんだろう、レジしてるだけとかだったら結構代わりの人はいるんですけども、中でパンを焼いたりパンを作ったりっていうところをやっていたので、なかなか代われる人がいなくて、そこでまたね休んだらみんなの目が怖いやらいやしょうがないんですけどね、しょうがないんですけども、まあそんな感じで結構メンタルがそこで削られていって、まあそこからね1歳になったとてやっぱり風邪はひくし熱も出るし下痢もするしっていうはい、そんな感じで結構ねお休みをいただいたり急に帰ったりっていうのが多くなってしまって、プラスなぜか、まあ、メンタルをやられているからなのかわからないんですけども、私の体調が月に1回絶対風邪をひくようになりまして、はい、やっぱ子供がね風邪をひくのでもらいやすいんですね。だからそのもらってしまってすごい風邪をひいて出勤ができなくなってしまう。まあこんな人おったらね結構迷惑ですよね。自分でもわかりますいやびっくりするほどね熱が出るんですよ私自身が驚きです。はい、まあそんな感じでね結構休むことが多くて周りの目がもう怖くなってしまって、その申し訳なさから結構精神を病んでしまって、で最近はまあそのね一人いらっしゃる本当に合わない方とちょっといざこざと言いますか、何なんだろうな、言い合いでもないな、何なんだろう、私が例えばこのパンはこの温度で焼くんだよって言ったら、その方がいやそのパンはこの温度で焼くんだよみたいな、まあどうでもいいことでちょっとすごい言ってくる方なんですねいや別になんかどうでもよくはないけど、私はこの温度で焼くのがとてもいいからこの温度で焼いてるわけで、いやでも私もこの温度が、ま、好きに焼いたらええやんっていや本当にそうなんですけど、やっぱなんか貫き通したいかわかんないんですけど、めっちゃ言ってくるという方なんですね。はい、自分が正しいって結構押し付けてくるタイプの方で、いやいいんですけど、はい、そんな感じでその人が結構ストレスになってしまって、しかもかなり何なんだろうな、自分の仕事に対してはすごい大雑把だけど、人の仕事に対してはすごい神経質っていう方なんですね。いやー愚痴みたいになってしまって本当に申し訳ないんですけども、そういうことがもう重なって重なってチリツモの状態で結構ストレスになってしまって、今ストレス性胃腸炎になってしまったっていう感じです。いやーねー、全てのチリツモチリツモがねこうやって体にしんどいよっていうアピールを、体がねそういうアピールをしてくれることになってしまったんですけども、そのせいで私は家計簿狂いましたマジそこが本当にしんどいんですけども、だってね食費あとこんだけで頑張ろうって思っとったら、急に私の点滴代とかなんかそういうなんか採血とかのお金がかかるとか思ってもなかったので、いやびっくりしましたね。まあ確かに1週間ずっとね下痢ピッピがずっと止まらなかったので、まあねそうよね、病院代は取っとくべきだったんかな。いやでもなそこまでいかんしな。
そんな感じで、まあとりあえずパン屋さん自体は12月の末でやめようと思ったんですけども、12月の15日でやめようかなっていうふうに思います。そのパン屋さんの周期がですね、16から15日までの1ヶ月間で給料が決まるっていう周期なんですね。じゃけん30日まで働いてしまったら、その2週間のみの給料の中で、まあ、例えば週6回7回ぐらいしか出ませんってなった場合に、社会保険料を全額ボンって取られちゃうので、本当にみたいな。いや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 、もったいないなって思って、だとしたならば16日から普通にもう旦那さんの扶養で働かず給食休むじゃなくて求める給食活動をしていこうかなっていうふうに思っております。そう思ってこれアフレコ撮っているのが月曜日で、今日なんですけども、旦那さんじゃないわ、店長に15日で辞めますって言ったら、30日までの間で人が本当に足らない日だけ出てくれって言われたんですけども、そんなことをしてしまったらその1日2日しか出んのに保険料は全額取られてしまうやないかみたいな。後々気づきまして、そう、その時はもう店長の推しが強すぎて、ちょっと旦那さんに相談してみますっつってからね、その時は終わったんですけども、今思ったらもったいないんじゃないかなっていうふうに思って、やっぱ15日で辞めるように店長にお話をしようかと思っております。もう今後はですね、その残り2週間まあ、12月の末までの2週間で新しくもうパートでいいかな、正社員はもうまだ娘が1歳で小さいし無理なんかなと思って、もうパートで扶養内で働いて、今も YouTube なんと1000人登録していただけて収益化することが達成いたしましたので、それも踏まえてゆったり YouTube もやりながらパート、不要ないパートで働こうかなっていう風に思ったりもしております。いろんな方にねコメントいただいて、正社員は今ちょっと難しいんじゃないかなっていう風に教えていただけることも結構多く、まあ確かにそうだよなって思いながらも、やっぱもう24なので、その中で正社員経験なしっていうのがちょっと私の中でコンプレックスになりつつあって、だから頑張って正社員で探そうと思ったんですけども、やっぱ家族との時間も大切にしたいし、子供もまだ小さいし、自分の精神面体調面のこともちょっと気にかけつつゆったりやろうかなっていう風に旦那さんと相談しております。いや正社員でねボーナスとかもらいたかったなとか、いや家建てたいんで、家建てたいのでがっつり働いてボーナスとかも欲しいなって思ってたんです。だけどやっぱりまだ子供が小さいんで難しいんだなっていう風にね思います。今現在はねもう結構元気なので全然大丈夫なんですけども、あと12月のね15日まで頑張って働こうかと思います。12月の12日にやっと髪の毛を切りに行く、染めに行くので、もうそれだけを楽しみに頑張っていこうかと思います。この日食べ過ぎてすっごい胃が痛くなりました。アホですね。はい、本日もご視聴本当にありがとうございます。お疲れ様です。